はい、どうも、日本代表ジャパンです。お願いします。はい、ということで、本日もやっていきたいと思いますけども、本日はですね、リーク情報から判明しました、アジアのファンズチョイスアジア、こちらの全選手レベル紹介やっていきたいと思いますが、まずですね、リーク情報として、データが入っておりますので、おそらく1月23日か、まあ、その翌週かとか、そこら辺に来るかなと思いますけども、ご覧の8選手が、アジアの FP として登場ということになっております。まあ、中でも、香川選手、本田選手、久保選手、こちらの選手たちにね、かなり期待ができるところかなと思いますけども、個人的にですね、まあ、アズムン選手だったり、ここら辺の選手もですね、めちゃくちゃ使用感いいので、狙い目かなと思います。まあ、しっかりですね、この8選手、全選手紹介していきたいと思いますので、しっかり見ていきましょう。どうぞ。まずはソン・フンミン選手ということで本当に強いですよね。まずオフェンスセンス決定力が2ずつ上がっておりますし、得点能力かなり高いかなと思います。で、足元系の技術も91、94、91ということでしっかりあるかなと思いますね。で、スピード瞬発の部分で見ても2ずつ上がって93ということで、本当にかなり強い能力者持ってるかなと思います。で、逆足が4と3でかなり使えますね。で、コンワン7というところと、結果体制3ですね。で、デブマスオコーチは3つ上がって95。で、スキル面で見てもダブルタッチだったり、コントロールカーブだったりエッジターンミドルシュートワンシューチェイシングということで本当にスキルもですね有能なもの持ってるかなと思いますし、プレスタイルインサイドレシーバーということでですね、前回の比較やっていきたいと思いますが、ご覧の通りですね、まずクラブセレクションとの比較見ていきたいと思いますが、グラウンダーバスキック力ジャンプアグレッシブネスが勝っているという形になっておりますが、決定力も1上がっておりますね。まあここら辺でクラブセレクションよりはかなり強い能力者も持ってるかなと思いますけれども、個人的にはクラブセレクションと比較しまして今回の方がいいんじゃないかなという印象ですね。で、前回の11月28日のソン・フンミン選手は決定力とオフェンスセンスが高いので、ここら辺が11月28日のソン・フンミン選手が評価できる部分かなと思います。で、この3つを比べますと、前回のソン・フンミン、11月28日のソン・フンミン選手は一番いいんじゃないかなという印象ですね。で、続きまして、香川真司選手ということで来ましたね。FP で登場ということで、個人的にはかなり強い能力者持ってるかなと思います。まず、オフェンスセンス85、ボールコントロール96、ドリブル90、ボールキープ95ということで、ここら辺の足元系の技術はかなり高いもの持ってますね。で、一番上がった能力値がボールコントロールで7つ上がって96ということになっております。で、パス系が94、84ということで、かなり高いですよね。グランドパス90台前に乗せておりますし、しっかり4つ上がったということになっております。で、決定力も4つ上がって84で、スピード瞬発が81、87ですね。で、ボディコントロール91なので、やっぱりドリブルしやすい選手かなと思います。で、逆足が2と4でコンワン5ですね。まあ6は欲しかったかなという印象なんですけども、レベルマ総合値は5つ上がって92で、スキルは10個持ってますね。ダブルタッチだったり、まあ中でもですね、ワンパだったりバックスピンロブ、ピンポイントクロス、アウトスピンキック、テイダンドロップということで、まあ本当にパス系のね、スキルがかなり多いかなという印象ですね。で、プレイスタイルはチャンスメーカーということで、続きましてアズムン選手ということでまあ日本とはちょっとね、いろいろあった選手かなと思いますけども、能力値自体はかなり高いものを持ってるかなと思いますし、使用感がかなりいいですよね。まずオフェンスセンス決定力の部分が92、86ということなので、まあ決定力もう少し欲しかったかなという印象なんですけども、ボルコンドリブルボールキープの部分も足元系の技術もしっかりありますし、ヘディング93だったりジャンプ96、フィジカルコンタクト91、ここら辺のフィジカル系の能力値はかなり高いものを持ってるかなと思います。で、スピード瞬発は94、93でここら辺もかなり高いですよね。で、コンワン6ということで、レベマ総合値は3つ上がって94。で、スキルですけども、ヘッダーだったり、ワンシュー、ワンパー、アウトスピンキック。本当にね、スキルも有能なもの持ってるかなと思います。プレイスタイルはラインブレイカーということで、前回のゼニとのね、クラブセレクションと比較していきたいと思いますが、決定力が2下がったんですよね。ここが若干痛いところかなと思いますね。まあ、前回のクラブセレクションで言うと、決定力が2高いので、ここら辺が前回のクラブセレクションがいいんじゃないかなと思いますけども、まあ、でも能力値自体は全体的に底上げですし、ここら辺かなり難しいところにはなってくるかなと思いますけども、個人的にはファンズチョイスアジア、今回のね、アズムン選手の方がいいんじゃないかなという印象ですね。で、続きまして、来ましたね。本田圭佑選手ということで、初 FP となりますけども、来ましたね。めちゃくちゃ使いたい選手かなと思いますけども、ユニフォーム自体は、ピテッセのね、ユニフォームになっておりますが、今はね、未所属扱いになるのかな、そういった形ですけども、ご覧の通りの能力となっております。オフェンスセンス85、決定力80、ここら辺かなり高いですね。まあ、決定力ね、80後半欲しかったかなという印象なんですが、ボールキープ、ボルコンドリブル、ここら辺もかなり高いものを持っているかなと思います。で、パス系の能力値も88、87でかなり高いですよね。で、プレスキックカーブが92、
191なので、やっぱりフリーキックね、蹴らせていきたい選手かなと思います。で、コンワン5ということで、まあ6は欲しかったかなという印象ですね。で、レベルの総合値5つ上がって90。で、スキルですけども、ミドルだったり無回転、ドロップ、ここら辺のシュート系のスキルしっかり持ってますし、スルーパス、バックスピンロブ、アウトスピンキック、まあ有能なスキル持ってますね。で、プレイしたらチャンスメーカーということで、まあ本当にね、香川選手だったり、本田選手は、ロマン枠のところがかなり大きいかなと思いますけども、使ってみたい選手かなと思います。で、続きまして、ウーレイ選手ということで、まあ、記憶に新しいね、ウーレイ選手が周回フィーでも来ておりましたけども、ご覧の通りの能力値となっております。まず、ボルコンドリブル、ボールキープ、ここら辺かなり高いですし、決定力とオフェンスセンスも84しっかりありますね。で、スピード瞬発の部分で見ても92、93ということで、足の速い選手かなと思いますし、ジャンプ90だったり、ここら辺のフィジカル系の能力値もかなり高いものを持っているかなと思います。ただ、唯一、コンワン4なので、ここが若干気になるところかなと思いますね。で、レブマ総合値は4つ上がって90。で、スキルですけども、アクロバティシュートワンシューワンパマリーシャに追加スキルでチェイシングが追加ということになっております。プレイスタイルはウィングストライカーということで、前回のウーレイ選手と比較していきたいと思いますが、オフェンスセンス、決定力、瞬発力が3下がって、キック力が3つ上がっておりますけども、まあ1月9日のねウーレイ選手の方が能力値的に見ても、そして追加スキル的に見ても一番いいんじゃないかなという印象ですね。やっぱりスーパーサブって偉大なところかなと思いますので、1月9日のウーレイ選手を持っている方は引き継ぐ必要はないのかなという印象ですね。で、続きまして、久保建英選手ということで来ましたね。この選手も日本人3人目ということで登場しておりましたけども、めっちゃめっちゃ高いですね。オフェンスセンス以外の能力値はプラス4ずつなんですけども、オフェンスセンスが7つ上がって97。これはかなりエグいもの持ってるかなと思います。で、ボルコンドリブルボールキープの部分、やっぱり足元系の技術は高いもの持ってますし、パス系で見てもグランドパス、フライパスがね、89、82でかなり高いもの持ってるかなと思います。プレースキックカーブ86、88、スピード瞬発は87、90ということで、スピシュンもかなり高いもの持ってますね。で、ボディコントロール93、スタミナ91ということで、まあやっぱりね、若手なので、コンワンの部分が気になりますけども、コンワン4ということで、怪我耐性3で、レベルマス総合値は6つ上がって96で、追加スキルありませんでしたが、まあ本当に有能なスキル持ってますね。ダブルタッチだったり、コンカーワンパス、スルーパス、アウトスピンキックということで、まあ個人的にはですね、ワンタッチシュートだったり、あとはネイマルダブルタッチ、ここら辺の追加スキルしてもいいんじゃないかなと思いましたけども、プレイスタイルはチャンスメーカーということで、前回のね、クラブセレクションの、久保建英選手と比較していきたいと思います。オフェンスセンス3つ上がって、ボールキープ、ヘディング、カーブ、瞬発力が下がったということになっておりますけども、個人的には今回が一番いいんじゃないかなという印象ですね。まあ、オフェンスセンス3つ上がったっていうところはかなり評価できる部分かなと思いますし、まあ、あとはですね、ヘディングとカーブと瞬発力下がっておりますだけども、1ずつなので、これは今回の方がいいんじゃないかなという印象ですね。で、続きまして、タイのサラチャート選手でいいのかな、この選手は OMF の選手なんですけども、ご覧の通り、個人的には強い能力値持ってるかなと思います。まず、オフェンスセンス6つ上がって84。そして、ボルコンドリブル、ボールキープ、足元の技術もしっかりやりますよね。で、決定力も6つ上がって80ということで、80台しっかり乗せたっていうところはかなり評価できる部分かなと思います。で、スピード瞬発の部分が97、99ということで、瞬発力が完走ですね。これはかなりでかいところかなと思いますけども、ボディコントロール91、スタミナ86、で、コンワン5ということで、スキルはですね、軸足当てとマリーシアにダブルタッチが追加ということで、ダブルタッチ追加というところはかなりありがたいところかなと思います。で、ただプレイスタイルは何もないので、ここら辺が若干気になるところかなと思いますね。で、アジアラストはですね、イカンイ選手ということで、この選手も本当に強い能力値持ってるかなと思います。まず、オフェンスセンス決定力が5つずつ上がって88、81、ここら辺かなり高いですよね。で、ボルコンドリブルボールキープの部分が93、99、96ということで、この足元技術もかなり高いもの持ってるかなと思いますし、一番上がった能力値が7つ上がって99ということになっております。で、プレースキックカードもしっかり任せられるかなというところと、スピード瞬発がね、5つずつ上がって90、92。このスピード瞬発かなり高いかなと思いますね。で、コンワン5ということで、若手でコンワン5というところはね、かなり評価できる部分かなと思います。で、レベルマ総合値は6つ上がって94。で、スキルですけども、シザーズ、ダブルタッチ、ルーレット、足裏コントロール、スルーパス、マリーシャということで、まあ、通常からね、ダブルタッチ持ってるというところはかなり評価できる部分かなと思います。ただ、シュート系のね、スキルを通過してみてもいいんじゃないかなという印象ですね。で、プレイスタイルはナンバー10ということでですね、本日はアジアのこの8選手紹介していきましたけども、いかがでしたでしょうか。まあ、登場時期はですね、まだ未定なんですけども、かなり期待ができる8選手になっておりますし、まあ特に香川選手、本田選手、久保選手、まあ久保選手はですね、クラブセレクションで持ってる方多いかなと思いますけども、香川選手と本田選手ね、ロマン枠として使っていきたいところかなと思います。ということで、本日のこのアジアの8選手の動画、良かったなと思ってくださった方は、最後にチャンネル登録と高評価ぜひよろしくお願いします。ではまた次の動画もぜひご覧ください。では